あらなんか歌の歌詞みたいですね。もうすぐ午前2時だね。午前2時望遠鏡担いでね、あ踏切行った、やっとよかったで始めようか天体観測言うてね、いやマナー悪い撮り鉄か中入ってもうとるがなお前。踏切の線路側に三脚立てたらあかんやろさすがにお前。マナー悪い撮り鉄こっちこっち、ええの見えるか知らんけどやめろお前そんなとこで。